やっほー。マジで綺麗だって。そう、今日はすごく綺麗に、立ちすぎなくらい立ってる。すごいよね。ちょっとだけやります。ちょっとだけね。今はね、おかえりなさい。いつもとなかなか見れないから2回両方帰ったの嬉しいだって。ありがとう、出てくれて。TikTok の切り抜きで気になって、TikTok？ 嬉しい。下履いてないんですか？だって。誰が履くねん、下なんて。今日二度目まして、確かに二度目まして。まつげの調子良くないか、だってね。良くないか、まつげの調子。立ちすぎじゃないか。僕の息子の名前決めてください。いや、それ私が決めていいの？ダメじゃないか、息子さんの名前は。ちゃんと奥さんと考えて、私が決めることじゃなくないか。なんか間違えてた。なんか間違えてるわ。話変えよう。話変えようか。今日は何食べたっけ？今日は。アヒージョ食べた。アヒージョ。髪の毛色落ち早いね。そう、めっちゃ早いの。なんかね、アヒージョってさ、パンがついてくるじゃない。で、そのパンがね、めちゃくちゃ硬いのよ。パンを、その多分アヒージョのなんかさ、つけてさ、食べるんだけどさ、パンがね、硬いの。なんか、顎外れるかと思う。フランスパンなの？あれ。でもアヒージョはめっちゃ美味しかった。
と変なこと言ってないよね。変なこと言ってなくない今。へえ、言ってないじゃんね。変なこと言ってなくないか。なんか寝ちゃいそうやね。え、私が眠いのを察してくれてる。ちょっとね、なんか眠いみたい。ファジーネーブルの匂いで私だけが生きそう。今日 TikTok あげるからみんな見てね。今日 TikTok あげるのって決めてるから、TikTok あげるから見てね。昨日は朝から撮影してました。何の撮影でしょう。YouTube 解説したらチャンネル登録しますだって。 YouTube やりたいんだよね。グラビア？シニプルの匂いで私どこかへ行きそう。後ろの時計、これはアップルウォッチ。アップルウォッチ。ロンティー可愛いだよね。まあ弟のだけど。アップルビジョンってなんだ。マジでめっちゃ綺麗。もう自慢。すごくない？そう、6月20日は波動があります。ぜひ見に来てね。応援してください。立たせるの上手いだって。でもね、これはね、もともと松葉してたんだけど、もう1ヶ月ぐらい経ってもうね落ちてきてるけど、これはビューラーで上げたらなんかもうこんなに上がっちゃって。ひなこ、クマすごくないか？だって。え、すごい？クマある私。こっちみんなだって。ピアスなの塞がった？いや塞がってないよ、ほらちゃんと開いてる。でも最近ピアスついてないから穴がちょっとやばいかも。今日は御朱印巡りしてきたって。いいな、私も行きたい。横向いてだって。はい。
そうピアス入れないとね閉じちゃうんだって。よくないよね。だからピアスしとかないといけないんだけどね。本当何もしないと塞がるって本当だよ。だから常に本当はつけておかないといけない。閉じちゃう穴が。せっかく開けたのに痛いんだよ開けるの。もうさ閉じてさまた開けたくない。キツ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 とは定期的に入れないとね。そうなの定期的に。でもそうだよね本当は毎日つけないといけないよね。リップとかどこの使ってるの。これはディオールの。やばい今手元にない。何番だろうディオールのね。何番だっけ。男に当ててもらったん。え、なんでそうなんの。病院に行きました。片耳5,500円ぐらいする。病院の方に当ててもらったよ。一緒にお風呂に入りたいです。無理です。お風呂って一人の方がいいんだよ。初めプロの匂いで私どこかへ行きそう。塞がった後開けるの絶対痛いよ。教授生きてる？大丈夫。今来たんだけどなんで真顔なのだって。ごめんいつも真顔だ。そういえばチアナゴありますちゃんと。じゃあそろそろランキング読むから。めっちゃ早いよね終わるの。ごめんね本当に少しだけで。穴のそ、え、耳の穴の掃除しないといけないの。でも何もなってないからいいよね。テニサーの予定が、だからテニサー入ってないのよ。消毒しないとめっちゃ腫れるんだって。マジ？怖い。で常にお掃除しておかないといけないってこと？まだ行かないでひなこだって。ランキング読んじゃうよ。とりあえず読むね。13位、ピーカツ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 さん。え、大丈夫。ピーカツっていう言葉多くないか。ピーカツピーカツピーカツありがとうございます。12位、かなさんとまくひなこしさんありがとうございます。11位ダブルワットのくなこしさんありがとうございます。10位ピンクカメオさんありがとうございます。9位くましろさんありがとうございます。8位メコボチャットマークのとりどんさんありがとうございます。7位ペロペロチーノさんありがとうございます。6位ひろのりさんありがとうございます。5位のんたさんありがとうございます。4位にゃこさんありがとうございます。
3位カッチーさん、ありがとうございます。2位あやちゃん、ありがとうございます。そして1位はルイさんでした。ルイさん、ありがとうございます。お昼も1位でした。ルイさん、ルイさん、ありがとう。またね。はい、ということで、ひなこのことかなって。うわ、最低。誰がすんねん、そんなしないよ。するわけないよ。するわけないって。今日は個人的に楽しかったですかって。個人的にはめっちゃ楽しかったです。でも短い時間でごめんね。寒い。グラビア発売はだって、まあ今月中にまあ何かしら発表があると思います、多分。はい、それではまた、またね、またまたまたやるね。本当は毎日やりたいけど明日はできない気がするんだよね。でも私分かんないからまたやるね。バイバイ。またねー。